2人。かわすがカバーに入った、佐藤クロス、三上シュート決めた。追いつきました長野東も。41分、三上が決めました。長野での初ゴール。新加入の三上が決めました。松原からの突破、佐藤、そして最後は三上。角度のないところ、キーパーの股を抜きました。